帰るで。むちゃくちゃやな。でもこいつらは生きてるんですよ。クロ来て。ああ、元気。よかった。ご飯食べてんの？じゃあ、クロ、よし、入り。おミニとか掃除したの。はい、クロ。おお。ストップ。あげる。いいし。でもちょっとマシいいし。ぐいぐい押しとく。もうお前食べたじゃん。次店長。もう食べたじゃん。食べたよ。美味しかったやろ。ぐいぐいくなって。やめた。またこれ。はい、これ店長の。終わりでしょ。グイグイ来たでしょ。食べたでしょ。もうダメだし。あ。